近づいてきました、第1試合は何の4局オーラスを迎えます。ドラマ初ちょうど2ヶ月ぶりですか。そうですね、言われてみると今日は12月25日です。さあ親の小林一面つありますが、ちょっと顔苦しいか。ドラが初、岡田はトップを狙うにはちょっと離れすぎましたか。バイマンですもんね、いつもの2着で逃げるのが現実的なラインかもしれません。手配はこちら、まあ、チームが首位ですからね、はい、2着で1回消化も大きいですよね。対して瀬戸熊は6100点差で3着まで6100点差、1000、2000では100点足りません。1300、2600の積も上がりが欲しい、ね、それなりの手にはしたいですよね。瀬戸熊さんリーチっていうとね、伊達さんが全部来るでしょうからね、北条 OK ですからね。そうですね、そうなると出上がりで逆転できる手にはしたいですよ ね、 そうですね、本当はね、さあこれどうしますか。 E マンもあるか、一応チートイツイシャンテンですけど、一回取ります。チートイツイシャンテン、これでもね、チートポンとかはありますからね。はい、ベンチーピンズバッと引いてきた瀬戸熊、形はイシャンテンにたどり着く。さあ長く沈黙が続いていた伊達がいよいよ、5勝目に王手と言っていいでしょう。これはどうしますか。単野を見切るか、急走2枚切れなんですよね。つも切りが有力のような気はしますが、なるほど、つも切りになりましたね。前人未到、開幕から4連勝を達成した伊達、来年に向けてここでトップ1回取っとくと嬉しいですよ ね、 ね、いい年越しになりますよね。それともまだ岡田のバイマンツモがあるか、小林の大連ちゃんがあるのか、なんでしょうね、まあ、シーズン真っ只中なんでね、あまり関係ないといえば関係ないんでしょうけど、はい、年の最後と年の最初はトップ嬉しいですよね。嬉しいです、ね、普通はそれが嬉しくないというか、はい、それを気にしてないのは小林さんだけですね。本当に全くでしたもんね。全くでした、はい、あのクリスマスですけど、どうして普段てか思い出何か残ってますか、大体麻雀屋さんで働いてましたね僕は、ケーキもクリスマスじゃなくていつも食べてますんで、プイって言って歩いてきましたねなんでクリスマスだけみんなケーキ食べてるんですかね、僕はいつも食べてますって言ってきました。まあでも麻雀プロ僕らの年代はね、はい、みんな分かりますよね。分かります。あのクリスマスになるとちょっとスタッフが少なくなるんで、みんな働いてますみたいな、ボンクレ正月なんてもう仕事以外したことなかったですから ね、 ね、やっぱり麻雀さんで働いてると、はい、もうそれは当然というか、はい、それも悪くないんですよね、はい、またバイトがみんな休んじゃうからね、はい、でもなんか昔はそういう日も気にしてましたけど、今は本当にそういう時代じゃなくなりましたね。別にクリスマスだからといって仕事をされてる方もいらっしゃいますし、あの男性であれば男性の仲間と友達と遊んでる人も多いでしょうし、女性もねまたしっかりかもしれません。さあ岡田さん、そう仕掛けてこれは単野で、かわしていこうという動き、2着を持って帰るぞといった感じです。小林親番ですが、まだメンツ一つでまだネックだらけですよ。手がリーチって言えれば状況一変するんですけどね、そのリーチまでが遠いですよ。これ誤って岡田に8000とか振り込んじゃうと、あわやの4着落ちなので、ここも結構警戒したいですよね。ドラ発が見えてないですから。あ、テンパイですよ。ドラ短期だ。これ瀬戸熊の発がダメだ。お、重ねた。重ねた。3万ですか、それともスッチーソーリアンメンバラですか。岡田はここは3万になった。この場合って初をポンしてもテンパになりませんよね、はい、それでもしますか。どうでしょうね、相手にも寄りそうかな、打ってくる人ってことですか、さあまずは、はい、伊達が初短期のテンパイだ。岡田も追いついた。カンローマン
チートイツ転敗しています。単野で追いついた岡田が甘露マン、あれ甘露マン、うわこれ4枚だ、山に初が1枚、伊達はローマンを掴んでもトップっていうか誰も止まらない、誰も止まらないですね。6万を4人で積もっている状況です。数万は今通って小林の安全牌、ここは先にチーピン打ちます。これ岡田が初掴んだらどうなりますかね。まあ着順落ちないか、8000打って着順落ちなきゃ打つもあるけど、小林にポンとかされるとちょっとめんどくさい。そうね、はい、まあ、自身がね両面あれ今度両面自分が3万2つ捨ててるだけにちょっといい街に見える。スッチーソーが 1,2,3 枚見えですね、うん、よく見えますね。リャンウーマン狙おうかな、それとも今通ったスーピンウーピンというまさかのルートがあるか。でもそれだと出上がりが効かなくなる、嘘ろそだ、はい、ただね数万三万が一応 現物っていうか岡田さんに通る場合なんですよね。はい、あ来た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 、さあ小林一気通貫含みのいいシャンテン、じわりじわりと追いついてきました。初が1枚ローマンがでも4枚だ、早期決着とならない。麻雀の神様は誰にクリスマスプレゼントを渡すんだ。岡田に渡すということは伊達にも同時に渡すということになる。小林追いつくか、うーん8番危ない、リーチまでいければね4山ですけど、ローマンまだ状況変わる可能性十分ありますね。ある、積もったのは伊達だ。最後は12ポイント加点の3,0006,000、ツモチートイツドラドラ赤来ました。赤木バリキュリア伊達ありさ、ヘアピンはクリスマスカラーに見事に染め上がり、57,300点の大トップ。10月26日個人4連勝以来の5勝目にたどり着きました。いやー伊達もスタートダッシュ非常に個人良かっただけにちょっと伸ばしきれなかったというところはあったと思うんですが、トップない中でよくマイナスも抑えてましたよね。そうですね、はい、はい。そしてついにたどり着いた5勝目、クリスマスの思い出何かありますが、ありませんと言った伊達でしたが、これは嬉しいクリスマスプレゼントになったかもしれません。いかがでしたでしょうか。この動画を楽しんでいただけましたら、高評価、チャンネル登録をお願いいたします。また、この曲が見たい等のリクエストもお待ちしております。それでは、また次の動画でお会いしましょう。